こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は演説の中でチベット語の保存の重要性を強調されました。中国がチベットでの宗教儀式を妨害し、主催者を拘束しました。ケンポ・ソナム・デンベル議長はアリフ・ビラニー議員のカナダ法務大臣兼司法長官就任を祝福しました。チベット亡命議会は青少年参加のワークショップを開催しました。チベット事務所ワシントン DC のチョルク代表は駐米チェコ大使を表敬を訪問しました。台湾のチベット事務所の代表は人種差別の撤廃に関する記者会見に出席しました。チベット事務所ビリセンの玄関代表はセシル・ジョドニー市長を訪問しました。7月26日、ダライラマ法王はスナムリンチベット人居住区のチベット子ども村で5000人以上のチベット人の前で演説され、チベット語の保存の重要性を強調されました。法王はまたチベットで栄えた伝統は論理と理性の試練に耐え、知識と理解を含み、心の平和を得るために私たち自身の生活に応用できるものであると述べられました。その場は喜びに満ちたチベットの歌と踊りの歓喜に包まれました。7月21日に始まったダライラマ法王の3日間の法話の間、4万5千人以上の人々がシワゼル地域に集まりました。法王は37の菩薩の実践について教えを説き、カノン菩薩の感情を授けられました。3日目にはラダック仏教協会とラダックゴンパ協会が中心となって主催した長寿祈願の儀式に多くの仏教徒が参加しました。チベット国際憲弁の報告によると、チベット東北部で中国警察が数日間に及ぶ重要な仏教儀式であるカラチャクラの開始の儀式を阻止し、主催者を拘束して妨害しました。7月19日の早朝、武装警察を伴った大勢の中国当局者が儀式の会場に到着し、砂曼荼羅を破壊して儀式を中止させ、アチリンポチを強制的に退去させました。警官は主催者を尋問のために拘束し、懇願する参加者を押しのけたり殴ったりして帰宅を命じました。報告によると、カラチャクラはソルホ県にあるアチソイのアチケサンタシキャツリンポチによってソルホ県グモン町サミイシ村にて7月20日から23日まで行われる予定でした。また、甘粛省甘南県でもラブランタシソイの軍団連墓地7世によるカラチャクラが中止させました。それを報じるいくつかのチベットのメディアについて国際憲弁のウェブサイトで触れています。チベット亡命議会のケンポ・スナムデンベル議長はアリフ・ビラニ議員のカナダ法務大臣兼司法長官の就任を祝いました。議長はビラニ議員のチベットへの揺るぎない支援に感謝の意を表すとともに、書簡の中でビラニ議員のリーダーシップへの信頼を表明し、カナダ国民の願望を実現するための成功を祈りました。チベット亡命議会が新たに開始した青少年参加ワークショップのオープニングセッションで、主催者のケンポ・スナムテンベル議長は、中国とチベットの紛争を緩和するために、若い世代が自分の役割を果たすべき時ですと述べました。青少年の参加、能力と意識の構築と題された5日間のワークショップは7月24日にダラムサラで始まりました。初日にはケンポ・スナムテンベル議長、ドマツリン定官副議長、その他の議員、青年の参加者が出席しました。次のセッションでは議員のツリー・ヤンチン氏とドジェツテン氏がそれぞれ常任委員会の政治部門と財政部門について話し合いました。7月21日、チベット事務所ワシントン DC のナムギャルチュールプ代表はミロスラフ・スタセク駐米チェコ共和国大使を表敬を訪問しました。
会談の中でナムギャル代表は、チェコ共和国の国民と政府に対し、チベット人への揺るぎない支援に感謝の意を表しました。また、チェコ共和国が人権と自治に関して取った原則的な立場を高く評価し、民主主義の世界がルールに基づく国際秩序を守るために見習うべきであり、人々の自由と基本的権利を抑圧する世界中の権威主義政権を非難すべきであると述べました。ミロスラフ・スタセク大使は以前、チェコ共和国大使としてインドに赴任していた際、ダレイ・ラマ法王をお迎えした思い出を振り返りました。チベット国内の自由を取り戻すという正当な目的のために引き続き支援することを確約しました。先週、チベット台湾代表のケサンギャン・ゼンバワ代表が台湾の国家人権委員会の記者会見に出席しました。中央調査委員会の会長と副会長が主催したこの会見には、アメリカ、オーストラリア、インドネシア、イスラエル、フィリピンの代表も出席しました。台湾は1966年3月31日にあらゆる形態の人種差別の撤廃に関する国際条約に署名しましたが、その後除名され、現在は加盟していません。それでも台湾は義務を果たし続け、2022年12月14日に最初の報告書を発表しました。この報告書は国会人権委員会の3名の委員が監修し、無国籍者、移民労働者、居住許可や帰化を求める人などの人権問題を取り上げました。チベット人のビザの問題も人種差別の問題として含まれています。7月25日、チベット事務所ブリュッセルの隣人玄関代表がスカルベックの市長であるセシル・ジョドニー氏を訪問しました。会談の中で玄関代表は市長に対して20年以上にわたり毎年3月10日にチベット国旗を市庁舎で掲揚していることに心からの感謝の意を表しました。代表はまた同化の一環として約100万人のチベット人の子どもたちが親から強制的に引き離され、中国寄宿制学校に収容されている問題を含む現在のチベットの状況について市長に説明しました。市長は特に子どもたちの運命について懸念を表明しました。両者はダレイ・ラマ法スカルベック氏とベルギーに住むチベット人の課題と成果など幅広い問題について議論しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。